デカい話、略してデカボダン。生原尾石川です。東です。おいしょーおいしょす。これは今夜中2時のラジオになっております。今撮ってるのはね、僕は今非常に眠いです一瞬寝てたよ。あ、一瞬寝落ちしましたね。確実に今眠さが勝っていますラジオっていうよりも眠さが勝っておりますまあまあまあ眠いですけどみんな珍しい、みんなそういうの我慢すんで。え、ラジオとかやったらいやいや、こう隠して言ったりすんで。あ、ほんまみんな、うん、みんな隠したラジオしてんだ。僕は全部出すよ。全部出してる。いい枕使ってるんですけど。はいはい、枕がね、うん、普通のやつじゃないの、普通のホテルみたいなやつ。ああ、じゃなくて今は低反発、うん、みたいなコアラ枕っていうの使ってんねん俺。え、そうコアラ枕、そう結構いいねんか。でずっと使ってて、うん、まあまあ高いコアラ枕っていうの使っててんけど、一時期俺首痛なってたよ。なってた。首痛なってた時はなんかめっちゃちっちゃいミッフィーのクッションみたいなのあって、うん、それで寝ててんけど、うん、なんかコアラ枕で寝たらめっちゃ首痛かった。え、コアラで寝たら痛かった、うん、なんか角度がちゃうかった。いや首が痛かったからと思う。でミッフィーのちっちゃいクッションで寝てたら首痛くなかって、最近治るまでずっとそれでやっててんけど、うん、ちょっと音ついてないからもう一回コアラ枕で寝だしたら、うん、全然痛くなくてまた良くなってるねやっぱいい枕やったんや。やはりいい枕やった。首やってからやからコアラ枕痛かったってこと多分。あ、いや俺首やった理由が結構前のグランドバトルで、うん、順位そんな良くなかったから、うん、で下流さんも一緒やって、うん、で下流さん上がらんかって、はいはい、今しめやつって楽屋で誰もいい品楽屋で、うん、下流の下田さんとデコをどつき合うっていうのやってん、うん、何がいいのそれ。いや気合を入れるために気合は気合入れたね。気合を入れるために、うん、やったら首が痛なってんだ。最悪やん。10発ずつぐらい本気でいきやってん、うん、これは男の気合やつって、うん、誰もいい品格やで、うん、最悪やん。普通そういうのは誰か見る、そうやな、視聴者がいるはずやん、うん、男を上げ切ったらもう見せへん。ちょちょちょ興味なかったんやろみんながちゃうって誰もいい品ねん。あ、おらんところってこと、うん、もうその場におらんかったっ。興味あるやろそんなん。どう考えてデコの殴り合い、うん、どう考えても騒がしいから見るやろそんなもんは。騒がしいからな。騒がしいんとどうなるかが気になるから見るやろ。で首やったんや。で首やって最悪やん。で下田さんに聞いた。下田さんは次の日ちょっと熱出たらしい最悪やん。それが治って今はコアラ枕ですね僕は。ああコアラ最高。まあ、最高ですね。へえ。どこでも寝れるからな。どこでも寝れる割になんかちっちゃい文句ずっと言ってへんお前寝るとき、いや起きたときとかなんか。じゃ寝起き悪いね俺は。ああ、うん、低血圧なんかな。めっちゃぼーっとするもん俺寝起き。ああ、うん、すぐ動くんができひん。寝起き悪いんとなんか寝起き寝ぼけてるかなんかでバリ嘘つかへんなんかわけわからんまま返すときはあるそれはでも昔からおかんに今日何もないとか言ってめっちゃ大事な日やのに、言ってもうてるとかある。それもう覚えてない。覚えてない。起こされてないっていう認識やから俺の中では。立ち悪いなそれは。立ち悪いな。もうだから俺基本連絡するもんね絶対朝。あ、うん、俺絶対起きるから、うんうん、朝強いな。朝強いけどやっぱ浅い。ああ、眠りが、うん、あ確かに女の人ぐらい浅いよな。なんか俺のおかんとかってさめっちゃすぐ起きんねん寝てて。それ人によるやろ。女性でも深いし俺やろ。ほんま？もう危ないぞこの時代に女の人みたいに。いや女性ってなんかダサいイメージ。どう思います皆さん。別やばいですか。仲間につけんなって。別やばいんちゃうすか俺は深いしめっちゃ深いから。でも
まあお酒飲んでる時とか起きひんなるけど、うん、基本浅いな、うん、俺シラフでそれや、うん、ずっと深い。結構寝ててもあの iPhone のピラーンとか LINE 来たらもう一回起きんねん。で見て、いや浅いわそれは。やばいやろ、うん、電気とかも起きるし。電気つけて、電気なんかついたな、あれ全然寝てる時もあんねんそりゃ、うん、あるけどついたなとかは分かる。へえ、誰かがつけてとか。まあでも基本俺もどこでも寝れんねん。あ、そうな、うん、俺ルームシェアのリビング住んで寝てんねんやんか、うん、やけどもう全く起きひん。知ってる、多分もうみんな用意して出たり、うん、電気つけたりとかしてんねんけど、うん、その間何も起きひん。いや知ってるよそれ、全然起きひん。なんだあれ睡眠外来一回連絡してるから俺。じゃあお前睡眠外来連絡してたよ。うん、そ、起きれないはやってないですって。だってこれな、マジで起きひんかったもんね。マジ起きひん。ってか俺今最近お前またもん広がってん、うん、起きへん。やばいよな、起きれへん。連絡せんかったらマジ連絡こうへんもん。うん、あ、なんなんやろほんま分からん。いやこれめっちゃ寝んねんなあ、うん、いやちょ、詳しい人なんかお便り欲しいわ。知ってんのかな睡眠のなあなんか起きれへんっていうのはな、うん、何かしらあるんかな。日暮らしみたいになるかもしれん俺もう最後。日暮らしどうなの。4年に1回しか起きひんやつ。こっち亀でいたん知らん。あ、なんかいたな4年で1回しか起きひんってやつ。オリンピックマン。そうで、また4年年ね。1日はだいぶ活発。1日は活発。日暮らしは勘弁してくれ日暮らしなった終わり日暮らしは終わり。日暮らしでもいやマジリアルにおったら売れんじゃん今日起きる日やってなったらテレビ呼ぶやろ多分。そん時だけやろそん時は売れてなくなるそれその日呼ばれる。確かに売れるとかではないけど。売れるとかではないやろ、何日前か忘れられるやろ。確かにな、それは勘弁や、うん、恒例みたいな。あ、4年寝てたらだってほんま相当なこといろいろ変わってるからな。いや4年なんてだって iPhone3 回転ぐらいするやろ。する、iPhone3 回転するし、で流行りもなんか3周ぐらい。いや全然車飛ぶ飛ぶ車はいける。そうやな、うん、その日暮らしからして3日目ぐらいで車飛ぶな、うん、余裕で。余裕で何だ3日目って。いやだから3日やん、その1日が4年に1度の1日が3回行われたらもう12年。うん、いや普通に 4発で飛びそうじゃん時代によっちゃ。あ、もう1回寝て1回起きたらもう飛んでる、うん、1回寝て起きたら病気がない世界とかありえるやろ。あるな今からやったら全然悪くない日暮らしは終わりやって。日暮らしは終わりや、確かに。それ勘弁やな。そうだ、こっち亀おもろいな。いやあれはすごいね。名作やな。名作、長寿も長寿あれすごいやろ、ぶっ飛んでるしな、うん、今もうないやろ。じゃ あれ毎週あの設定考えてるのすごい。漫才みたいじゃん普通に、うん、内容すごいすごいな、うん、プラス絵描いて話も考えて。確かに、お前日暮らしかよ。まだそこまで行ってないからな。でもなんかあれ言ってんのって、なんか最近寝つき悪いみたいな。ああ、寝つきは悪い。なんか昼夜逆転とかになってる。え、携帯めっちゃ触る。携帯割と。あ、それはダメだね。それはダメだよ。それはダメですか。うん、やっぱ言うよな。うん、それやかんよ。俺だってもうベッド入ってあんま触らないようにするもん。ああ。ベッドないもん問題やねんな。その。まあでもどこでも寝れるんやったら院長。まあ寝落ちみたいな。いやからその今から寝るっていう状態じゃなく携帯触ってね。うん。ほんで。電気消すやろ。電気はそう消すけど、うん、もう寝るってなったら、うん、その時行っちゃうの合図。うん、それがもうめっちゃ遅いっていう。え、あ、電気消さへんの。うん、あ、寝るっていうモードになるんが。え、電気消してからは携帯触るの。触らん。おう、もう相当眠くなってるその時は。あ、でも脳は動いてるって感じか。そうそうそう、やっぱ動くらしいな、うん、あの光でな。なあ、あれあかんな、お前の光は。だって昔ないもんな。昔ないよな、うん、普通に当たり前のこと言ってるけど黒電話の時代やろ。
もう絶対ないと思う。うん、体に悪いことしてる。いや確かにあの頃の感じでもいいな。正直やっちゃおうかな、ゴミずらし iPhone なしとか。ああ、ほんまありかもな。別にいけるやろ。 iPhone の能力をもう電話のみにするみたいな。ああ、意味ないか。いやでも今ってスケジュール管理とかも、iPhone やな。それきついか。時間とかの連絡来る。めっちゃきつい。いや無理か。大悟さんないんちゃうかったかな。あ、そうやな。大悟さん。そうやな。その携帯でも携帯はあるやろ。うん。LINE をやってんだけとかじゃん。どうなんやろ。でも LINE 内ってだいぶきつない。うん。まあね、ショートメールあるから知ってる人から聞ける。ああ。ショートメールで連絡取り合って。うん。そのニュアンスじゃん。うん。で昔はな、うん、めっちゃ良かったよな。そう思うと。お前中学携帯なかったって言ってたよ。なかった。どうやってたのあれは。だから連絡なんて取らへんよ。やっぱいける。いけるいける全然いけんねん。中学いけるか。小中まあみんな持ってたけど、うん、俺持ってへんかったけど別にいけるはいけんな。どういう集まりとかはどうやって行ってたの。普通に呼ばれて行くだけ。え、呼ばれへん。え、だから急遽呼ぶみたいな時は家来るみたいな。うん、そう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 。家来るとか前もって言ってるとか。ああ。今日なんかする。家に直撃電話もある感じ。家に直撃電話あんまないな。へえ。うん。家に直接来るの。とかやな。どっちかって。でピンポン押す。うん、ピンポン来て。うん。あ、いや行くわみたいな。うん。あ、行く行く。まあそれで行けるか。へえ。確かにみんなはもうあれか、携帯でやり合って、うん、うん、いやメールのドキドキが分からんもん俺。ああ、え、お前あれやってんかったの、問い合わせ。やってないよ。お前教えて。メール来てるかどうかってやつやろ。教えて教えて教えてよもう無理なもう無理な、それ消え去ったその青春は。え、だからあの、アイモードとか、え、ど、懐かしいな。え、メール来た時のさ、うん、あのドラゴンボールとかの送信中とか、あ、あれは何それ。え、え、だから受信中とかのあの画面みたいな。え、でもそれはやってるかな。やってない。ドラゴンボールはやってる人いたけど俺は知らんかった、そのやり方とか。いつももう通常のやつ。あ、あそこはまあ変更できるみね。ああ、ほんなら相手にもそれ届くん。いや、相手が設定してるやつがなる。ああ、になるのか。そうそうそう。ああ、だからその横から人の携帯見たらその送信中の画面が見れるってこと。あ、そうそうそう。あ、なんか見たことある、うん、そういうのはあったな。うんうんうん。え、高1やったやん。高1あった。あのスライドやろ。うん、うん、めっちゃ覚えてるわそれ。え、高2はスライドのままか、 iPhone。 iPhone なったっけ俺。高1、いや高1で何なんそれって言ってたのは覚えてる。 iPhone 持ってて俺も iPhone にしたよな、高1の途中で。聞いてあったなこいつって思って。ほんとめっちゃ流行ってんあれなあ、うん、俺だから使い方全くわからんかって。聞く人いい日ねあれ。うんうん、まあ、でもあのさ、うん、あの3年ぐらいでめっちゃ進化したよな携帯。だからえぐかったよな。ちょ言ってん、だからさっきの日暮らしあいつ終わんねん。いや、まあ確かに終わっちゃう。でも今なんかそこまで進化なくない。いや、これ体験してるからやって。だって4年前コロナ始まってなってねんで、うん、あれ4年、確かに結構やばいやろ。確かに日暮らし起きたら全員マスクなってるやばい結構やばい。なんならもう一悶着終わったぐらいか4年つったら、うん、今からもう一悶着来るんじゃん。いや、まあ日々悶着は起こってんねん。一悶着でしか言わんって。いやいや、日々悶着は起こってるっていう話よやっぱり。ああ、でもやっぱあのさ、うん、携帯スライドとかパカパカから、うん、この iPhone に変わった時の3年ってえぐない、うん、確かに一気にいったやろ。でもだって俺脱獄ぐらいまでいったで、うん、なんか携帯を、うん、カスタムするみたいなさ、うん、一周流行ったやん、うん、え、でも俺あれな、初めて買ったんが iPhone4 やね、うん、全然1から使ってる人いんねん。へぇ、そやで。1はでもすごいわそれ、挑戦的すぎるな、うん、俺の4やからな、うん、あれ初め3とか3がちょっと丸いみたいな感じで、あ、4からちょっと四角寄りみたいな。俺5か、
5から5からや多分。ああ。でもなんか4ぐらいからさ、もう5、6、7ってパパパンパンってなんか早なかった。早かったなあ。え、スティーブ・ジョブズが死んだんが10とかの時、そんなぐらいじゃんなあ。あのぐらいまでの進化えぐかったもん。うん、まあ、時も抜かれてた。正直一目挨拶したかったな。まあな、なあ、伝説なんて言うか分からんけど、あ、言うことないやろ多分挨拶っつっても。あ、まあな、おざすとか言って、おざす使ってますとか言って媚び寄るぐらいじゃん。そうか、会いたかったですジョブさん、はい、今日はゆっくり寝たいと思いますよ、うん、はい、またラジオ聞いてください皆さん。はい、アザさんも名言お願いします。気づいてないだけで日々進化。